どうも、M&M'sのレイナです。今日はタラタラッタタン、グレイル購入いたしました。パチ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 ということでですね、グレイルの夏服紹介をしたいと思います。それでは行ってみよう。開封しましたが、ですね、すいません、動画というのにすっぴんということで申し訳ございませんということで、本日 1,2,3,4,5,6 6点購入してたみたいですね。総額8594円のものを買いました。今回はですね、ちゃんとなんか福袋って当たり外れあるから、ちゃんと当たりなものを買おうということで、単品ずつ買っております。1着目、はい、チュールスカートのあれですね、サロペットになります。これは不安だったので L サイズを購入しました。L だけど、そんなに私身長低いんだけど、そこまで引きずる感じとかもなくて、154センチで L サイズで全然いいと思います。そしてですね、ここゴムタイプなのでめちゃくちゃ可愛い。こういうの履きたくて1個買いました。次、これは水玉のドットのブラウスみたいな感じになっております。ここがフリルになっていて、 Y カット V字カットになっております。これもね、なんかジーパンで履いたら可愛いかなと思って購入いたしました。次、でも本当にね、失敗したの。ほとんど黒、いや全部黒って感じです。あ、ちなみにさっきのはM サイズです。あ、かわいい。じゃじゃーん。このここれがね、可愛くて購入いたしました。黒のちょっとね、ここの首元もなってるトップスと、これセットアップだった気がする。セットアップでこれスカートもついてる感じです。なので別で着ようかなと思って購入しました。セットでもいいし、別でもいいしって感じで購入しております。次、全然違いましたね。すいません。セットアップはこちらでしたね。違うのを買ってたみたいで、これも同じ、あ、これカニ刺されなんだけど、これも同じような感じで、こっちの方がね、トゥルトゥル素材でこういう感じでスカートがつくって感じ。こんな感じ、ゴージャス感じで失礼いたします。これは L サイズですね。ちょっと買ったのがね、ちょっと想像と違うものが届いておりますが、次、ジーパンを買いました。なんかグレイルでジーパンってどうなのかなと思ったんだけど、1800円ぐらいでそんな値段しなかったので買いました。一応心配だったので L サイズを購入しております。実際のね、こうカメラに映ってる色って感じです。こんな感じでちょっとライトブルーみたいな感じでやっております。でもね、 L だけどあれかな、足的には全然いい感じになっております。次、これは靴です。ここがクリアになってて、こういう感じで、ちょっとグレイルの靴ってめちゃくちゃ心配だったんです。私絶対さ、引っかかるじゃんと思ったけど、今履いてみてるんですけど、よきよき、サイズ感ぴったり、そして痛くない。はい、ということですね、以上購入いたしましたので早速着替えてみるよ。どうぞ。はい、これはレザーの
チュールスカートになります。あまカジュアル、あまかっこいいって感じでですね、めちゃくちゃ可愛いんですよ。とにかくサイズ感もぴったりです。次筋肉ムキムキみたいなねセットアップの、服になっております。これもねちょっとね袖の部分がもっこりしてる感じなんだけど、でもまあゴージャス系だね、本当におしゃれで、まあいろんな着こなしができるかなって思ってます。次これはさっきのセットアップの上と、買ったジーパンで合わせてみました。カジュアルも着こなせるって感じで2ウェイとかで着れるのでいいかなって思います。次これはですねさっきとちょっと違います、ちょっと違います。袖の部分がちょっと違う感じになっておりますね。でもねめちゃくちゃこれに合わせたくてこのセットを買ったって感じですね。めちゃくちゃ可愛い袖の部分がねめちゃくちゃ可愛いですね。腕ですね、はい、すいません。ズボンは L サイズでこんな感じ。次水玉の、ドット柄のブラウスになります。ドゥンドゥドゥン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 、可愛く見えますかね。ね、V 字がやっぱいいですね。鎖骨がちょっと見えてちょっと可愛いって感じなんだけど、これもカジュアル系で着こなせると思います。今ね購入した商品を着させていただきました。もうサイズ感ぴったりですね。しかもみんな誰もが思ったこと、ん？これちょっと一個前で見たとか、きっとその回はあると思います。私もあれほとんどさっきと一緒みたいな感じがあるんですけど、まあねいろんなものを試すのもまあ17ライバー YouTuber 看護師ということですね。楽しく、いろんな機会でね着させていただきたいと思います。ということでこれがねこんなに入ってね8000いくらでしょ、そこまで高くないよねって思いました。めちゃくちゃ可愛かったです。夏服でも一つ言うのはズボンは L サイズでぴったりではない、ちょっと緩いかな、ちょっとお腹見せちゃうけど、そういっぱい食べて便秘なんだけど、こんぐらいかな。ウエストがちょっと緩いのと、あとスカートセットアップがあったと思うんですけど、写真載せますね。そのスカートは結構大きかった、 L だと大きかったから M の方がいいかもしれません。なんか意外に気に入ったこの組み合わせ。これにこうインしてさっきのサンダルなんか履いてみたら、ちょっと街中の女みたいないい感じになれますかね。はい、そういうことですね。本日、夏のグレール購入品を紹介いたしました。もしですねこの動画が良かったら、参考になりましたらですね、チャンネル登録高評価していただけたら嬉しいかと思います。よろしくお願いします。それではこの辺で動画を終わりたいと思います。それではバイバーイ、ありがとうございました。